で、レガタ通していいレースができたのかなっていうのと、レガタメイク、まあ、作り方も非常にうまくいったのは良かったなと思います。まあ、最低限勝てたので、まあまあ、練習の成果というか、まあ、練習していることはできているのかな、まあ、できている部分もあったのかなと思います。はい、おめでとうございました。ありがとうございました。まあ、課題であるダウンインドでどの雰囲気でも男子選手に結構追いつける部分が増えてきたので、その点はワールドとかに行って女子選手の世界の選手とやった中でも通用するかなと思える収穫でした。私たちも久しぶりにこの緊張感のある大きい大会を経験することができて、とてもいい勉強になったし、まあ、次につながる課題も見つかったので、今回の大会に出てよかったなと思います。